我が敵を撃て。わけにはいかん。勉強した甲斐があったかな。お母さん。
者たちを癒すたまえ。力がみなぎってくる。俺の剣を受けてみろ。うまっ。なぜこの俺が負けるのだ。
厳しい戦況に追い込まれているようだな。黒竜魔導士団とはいえ放ってはおけんぞ。はっ！バルガス将軍、私ごときにお気遣いなさる必要はありません。これでも私は黒竜魔導士団の中隊長です。人の行為は素直に受けるものだ。意地を張っても仕方あるまい。こんな時に。エルウィン殿、弱気なことを言うものではありません。その話は後で。とにかくここを